私の周りにはマスカットの皮を食べる人と食べない人がいます、うん、これどっちが正しいんですか？はっきり白黒させてください。うん、うん、ちなみに、うん、あゆたんは食べるんですか？食べない。食べない。え、かなちゃんは？食べる。なんで？なんで？え、なんで？なんで？どうして？どうして食べるの？だって、うん、マスカットってあの皮と身の間が甘くて美味しいじゃないですか。うん、食べたことないからわかんない。え、なんで残念な子みたいな顔するの？私自分だって。いやいやいや、そんな顔してない。そんな顔してない。え、じゃあブドウとかも食べるの？いや、ブドウは、なんかブドウは赤いから嫌です。え？色？問題は色？うん、え、ブドウの皮は食べたことある？食べる時もあるけど、種なしの時はあんまめんどくさいから皮は食べるかな。え、かなちゃん出身どこだっけ？え、私東京です。どうなんだろう？ちょっと聞きたい。え、ちょっと聞きたい。食べる人、お手上げ。1、2。あ、見えない。何人？1、2、3、4。4人ですね。あ、いる。1、2、3。え、嘘、本当に6人。ほう、ほんとだ。6人。え、じゃ、食べない人は、みんな地球に悪いことをしている。嘘、なんで？なんで？え、待って、理由を聞こう。え、さっきの皮と身の間が甘いからっていう理由？家族全員食べる？いや、食べます。え、うなずいてるみんな。美味しいですって、あれはあのまま行くものですよ。え、そうなのかな、うん、え、だって種あるじゃん。種は、いいんです。うん、後で出せば。種はいいんだ。その時に、皮は出さないんだ。皮は出さないです。へぇ。だから、省エネじゃないのかな。うん、辻は、皮を剥いて食べるか、それとも、なんだろう、一気に吸って、身だけを吸うか。あー、それができたらいいですね。できない？できない。多分ズってなると思う。あ、そのまま一緒に入っちゃう。そうなの？私ね、なんか私今日来るときにこれ絶対二人とも食べない派だなと思って。あら、分かれましたね。皮食べない派だと思って違う話をしようと思って、みかんの皮の話をしようと思ってきたの。みかんの皮は食べないですよ。あ、ちょっと食べるんじゃなくて。違うの。あのね、みかんの皮をそのまま捨てるか、何かに使うかっていう話を。ちょっと、もう一回。もう一回？みかんの皮を、ゴミ箱に捨てちゃうか、何かに使うかっていう話を、しようと思ったの。例えばですね、短冊切りっていうのかな、切って、で、炊くと、虫除けの作用があるんですよ。あとほら、お風呂に入れたり。そう。あれ知ってんじゃん。かなちゃん、が皮を食べるかと思ったんですよ。食べない。愛媛県人でも食べない。食べないよ。けど、マスカットの皮食べるんだな。食べますよ。知らなかった。ちょっと今度食べてみます。はい、食べてみてください。うん、はい。まあさ、いろいろ言ってきましたが。はい。最後はこの子にズバッと切っていただきましょう。はい。じゃあ、ぐつこ、ジャッジして。マスカットの皮は食べるの？食べないの？食べない。なあ？なぜここまで言っておいて、パスエキスも取っておいて。だって私食べないもん。食べないもん。わかった。じゃあ今度食べてみて、うん、あ、これいけるって思ったら、じゃあ食べるみんなに、うん、ごめんなさいって謝る。謝罪を。うん、謝罪をする。はい。うん、今度する。はい。